こうやって、道路を渡るのは簡単ですね。適当に走ってても渡れます。もちろん、これは車が通ってないからですね。ということで、車を走らせます。車の量を減らしたり、速度や車間距離など、ある程度ランダム性を持たせつつ、カスタマイズもできます。いい感じですね。今回は、この道路を車に轢かれないように横切る人工知能、私を作ってみます。人工知能といっても、最初から万能なんてことはないので、学習を重ねます。どうやって学習していくのかというと、例えばこの私。こんな風にレーザーを発射して、周りを認識してます。後ろ側は見えない仕様ですね。人間と同じです。なので、この私は、後ろに車が迫っていることがわかりません。このレーザーで、周りの車を認識できるのと、自分の今いる位置や、向いている方向も、私たちはわかるようになってます。これらの情報をもとに行動し、状態に応じて、報酬と罰を私たちは受け取ります。今回は簡単です。ゴールまで行きたいので、ゴールしたら報酬をもらえます。そして、車に轢かれたくないので、轢かれたら罰をもらいます。でもこれだけだと、ゴールしないと報酬がもらえないので、ゴールしない限り、学習がいつまで経っても進みません。なので、もう少し細かい、報酬ももらえるようにするべきです。ゴールするためには、右に行かないといけませんね。なので、スタート地点から右に進んだ距離が最高記録になるたびに、少量の報酬をもらえるようにします。さらに、立ち止まったりするのも嫌なので、さっさと進むためにも、常に、少量の罰ももらい続けるようにします。こんな感じの設計をすると、報酬をもらえるような経験を得て、報酬がたくさんもらえるように、学習していきます。まとめると、環境を認識した私は、行動をして、その結果、状態に応じて報酬がもらえる。報酬がたくさんもらえるように、学習が進むという感じですね。これが強化学習の大まかな流れで、簡単そうに言ってはいますが、他にも調整しないといけないこととか、最適な学習方法とか、考慮しないといけないこと、それを実際にプログラミングしないといけなかったり、意外と大変ですね。ちなみに報酬と罰というのは、プラスの数値が報酬で、マイナスの数値が罰です。ということで学習を進めていくと、だんだん距離が伸びてはきましたが、ちょっと微妙な結果ですね。車を避けながら走る私もいれば、普通に轢かれる私もいます。そして、なんで斜めに走っているのか。これは多分、最高記録を出すたびに報酬がもらえるようにした結果、ちょびちょびと記録を更新した方がお得ということに気づいたんでしょうね。スタートした途端、みんなで向こうに走っていくような学習結果もありました。これを防ぐために、触れてはいけない壁を置いてみたりと、いろいろ試すとまた面白いですね。そんな感じで、こっちが想定していない行動をしてくれたりするところも、強化学習の面白いところです。強化学習の動画はこれからも作っていくので、ぜひ、チャンネル登録をよろしくお願いします。ま、今回は個人的に、こんな感じのわちゃわちゃした映像を作りたかったので、満足満足。では、ご視聴ありがとうございました。